杉です。杉です。はい、今回は台東チェイス HQ。 HQ さあ、一体どんなゲームか全く分からないから飛ばしていく。何これ、ラジオ指名手配中の設通列間なんとか。ああ、早い早い早い。了解。分かんない、警察か。全く字が読めなかったが。おお、何何どうしろって。あ、なんかこれちょっと F0 集がするな、これ。それ車線は、何、あ、十字キーで書いてる。微妙に調節できる感じ。うん、めっちゃ外してるけど、めっちゃ芝生。あざる当たった。右に行けと。これ何、これ表示がバグってんの。そういうこと。今道知らなかったけどな。あー、ちょっとこわ、奥行きが分かりづらい。レースゲームは苦手かな。レースではないんだよ、これは。車の操作が苦手かな。レースではないんだよ。いや、めっちゃ壁すってたよ、ね。うん、いや、安全運転とかじゃないから飛ばすぜ。あ、なに、すごいスピード落ちた。なに、あー、あれだ、ほら、チェックポイントを越えないとダメなやつだ。はー、そういうこと。で、どうしたって。なんかない、リトライ的な。わかんない、あるわ。ほら、上にタイムあるじゃん。うん、あれがゼロになるまでに、そう、多分チェックポイント的な何かがあるんだと思う。それかもしくは、なんかぶつかるとタイムがなくなっちゃうとか。あー、か、なのか。全然速度が上がらないが。これ十字キーの上下でさ、ギア変えられたりしない？あ、できるわ。言ってよ、そういうの。言ってよ、俺もよく言う。なるほどね、先にローにしといて。そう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 。なるほどね。一般の普通の車と一緒だね。で、スピード出てきたらハイになります。じゃあ、危ないって。車の運転が苦手なんだよ。あれはそういうものではない。車の扱いが苦手なんです。俺奇数番号だから、こっち先に多分あれだぜ、やるぜ。何が、動画。ああ、うん、それ気にしない、うん、気にしない。ちょっと設定がガバいところが出ましたが、え、待って、これ何が目的なんて。多分なんか追いかけてんだよ、きっと。さっきほら、なんか指名手配違反がどうたらってやつじゃん。指名手配はどこに乗ってるの？このディスタンス、めっちゃ遠くに乗る、ディスタンス。ディスタンス？多分その目的との距離だと思う。あ、そういうこと？それを追っかけてんのね、今。そうそうそう。なるほどね。ちょっと運転がだいぶおぼつかないところがあるんだけど。いや、そりゃさ、だって200キロスピード出てたらさ、それはぶつかるわ。いや、まあ、それはぶつかるわ。現実の話。急に現実の話をしてくる。それはぶつかるわ。ちょ、痛い痛い痛い。で、あとどんぐらい近づけばいいの、これ。でも多分はるか彼方だよ。マジで、これ一生追いつけないよ、これ。出だし遅れたからね。そういうこと。結構頑張んないとダメじゃない。もうスピード上げるしかないよ、それは。さあ、いけるか、これ。早いぞ。なんかいい感じになってきたよ。おー、なんかすごい、あの目が近づいてる。早い方がこれ結構いいっていうことはなかったね。でもほら、ちょっとディスタンス縮んだ。そういうことね。あ、やっぱそうやん。だから遥か彼方を走ってるんだよ、時は。じゃあこれやっぱギアローだったらもう一生追いつけないな、これ。だから飛ばすしかない。ハイにしないと。飛ばすしかないな、これ。そうそう、そういうゲームね。うん、分かってきたじゃないか。レースゲームなんて大体そんな。まあね、レースかどうかは分からないけど、とりあえず追いかけるってことね。車のゲームは大体そうだよね、うん、ローからハイに。あ、これもしかしてさ、十字キーいじらなくていいとか、そういうことはなかったね。ないね。そんなことはない、ね、そんな甘い話じゃない、うん、そんなことはなかった。あー、ゼロはい、ゲームオーバーですね。全然でしょ。全く近づける予感もしなかったな。ちょっとだけちょっとやらせて。はいよ。
いやちょっと見本見せてくれよ、そしたら。いやちょっと俺もこれはやったことないからさ、うん、分かんないよ、この点のちょっと見本を見せてくれよ。この辺はさっきと一緒だな。もう飛ばすんじゃん、うん、ああなるほどね、うん、こんな感じ、うん、結構ね、ぶつかるから難しいかもね、ちょっと、うん、自動で戻されるんだ、うん、戻される。でも車線がここになってればまあ、おおむね勝手に移動してくれる。おー、そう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 、なんかある程度はこう、移動してくれるんだけど、まあ、ある程度は移動してくれるんだけど、やっぱコース外に出てしまうとだいぶ時間ロストしてしまうから。おお、すごいぶつかってるけど大丈夫か。いいんだよ、追いつけんだよ、追いつけんだよ。レース業なんてそんなもんだよ、追いつけんだよ。早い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 けど、あなんかスタート押せばいける。わかんない、これ残機がどこにあるかがわからないけど、ね、なんかさっき勝手に終わっちゃったよね、うん、多分残機があるんだと思うんだけど、うん、どこにそれがあるかがわからん。このチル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 っていう音がなんかちょっと不快な音がする。ブレーキの音だ ね、 ね、ブレーキなのかこれ。多分そう、シワをあの急ブレーキ、あ、こっちにジリジリね、うん、そっちの。お、だいぶ近づいてきたぜ、ほらほらそれを捕まえるんだな。どうしたの、どうしたの、これそれをどうすんだ、どうしたの、これ見つけたけど。お、なんか削れたぜ今。あいつをボッコボコにすりゃいいって話か。とりあえず体当てにしまくって、うん、破壊する感じの。違う、なんかパーツが飛んでくるのが見えたけど。ほらほらほら、逃げられると思ってんのか。ほら逃げられちゃう逃げられちゃう逃げられてしまう、逃げられるね、逃げられてしまう、それは逃げられるね。いやでもいいスピードで近づいてるから、これもうすぐやぜ。こんなクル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 しててよく吹っ飛ばないな、うん、おお。やっぱこのコース外に出るのが結構あれやね、タイム自動で真ん中に寄せられちゃうのもちょっと面倒い、うんうん、離れてくなかなかもどかしいでしょ、これ離れていくよ。どういうことなんだろう、ちょっとまだなんかね、割とあんまね、ローにしない方がいいかもしれない、わかんないけど。多分コース内に出るなら車にぶつかった方がいいな、これ。ああ、もう避けるよりも、うん、この芝踏んでるとなんか滑る、多分こうやって、うんうん、あ、いや、疲れたという感じでしたね。はい、なんだっけ、名前タイトチェイス、チェイス HQ、まあ、チェイスって書いてあるじゃん、うん、車のお話なるほどね、まあ、追いかけるってことでしたね、うん、はい、じゃあまあこんな感じでしたね。はい、じゃあ終わりにしたいと思います。お願いします。はい、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。